2022-23 ヨギボーWeリーグ最終節第22節、エルフェンが今シーズンの女王浦和を迎えて戦った埼玉ダービーです。まずは前半5分、先制シーンです。浦和です。菅沢が競る、こぼれたところ清家、そして安藤、素晴らしい位置にいました。安藤先制ゴール。立ち上がり5分です。清家、安藤と人数をかけて崩していきました。浦和の先制のシーンです。続いて21分です。浦和追加点のシーン、菅沢起点になりました。キャプテンの柴田、そして左サイドから安藤のクロス、菅沢のヘッド、しっかりと合わせていきました。エースの菅沢、追加点のシーンです。安藤が左サイドからクロスを送って、ここディフェンスついていたんですが飛び込んできました。折り返した後半です。後半54分です。スローインからここ直本が距離があったところから決めていきました。まさにゴールに吸い込まれていくような素晴らしいシュートです。精度の高いキックが持ち味の直本、それを見せつけました。続いて57分です。安藤、清家、そして遠藤優、右サイド仕掛けるクロス、菅沢、ここも人数をかけてゴール前迫っていって、最後はエースの菅沢、今日2ゴール目です。67分のシーンです。これはホームエルフェンのシーンです。吉田理子、ここシュートを打っていきました。キーパー池田、今日復帰戦の池田がナイスセーブです。そして後半のアディショナルタイムです。清家が落ち着いて決めました。ポストに当たってそのまま吸い込まれていきました。最後までディフェンスラインも粘りました。石川の素晴らしい守備もありました。体を痛めながら0点に抑えた浦和です。エルフェン対浦和の対戦、0対5、浦和が女王の意地を見せました。